はい、ドアトバミオンですね、鈴木です、前回のダウンスジオリートですね、新しく日野の、車を買いました。ただ旧式でまだ行こうと思います。なるほど、何言ってるか、龍太君に負けない俺たちも勢いしっかりついてやるぜ。すごいね、負けるのかな、これからは。
乗り換えは航空待ちがきついかもしれない。時間が足りない、残り15秒できるか、ギリギリだな。大岩運送うまい人いないんだね。じゃあこの感じだったらよいしょ、お頑張ろうぜ。いや大丈夫、ちょっと考え事してただけだ。悩むってことのことじゃないけど、たまに考えることがあるんだ。あれ、昔は自分が天下一のトラッカーと思ってた。でもある時やたら遅そうな90キロ圏負けちまってさ、本当にショックだった。多分中身じってんだよ、多分エンジンとか回転じゃない。その時俺自分が何も分かってなかったんだって初めて気づいたんだ。でも今でも分からない、速さって何なのか、天下一って何なのか。ああね、マサトシと勝負か。そうだな、今度は対等な勝負だもんな。よし、マサトシと同じ行き先の上に行ってくれるか。東京行きなんだね。ちょっと待って、今回さ、これさ、車いじります、乗り換えるわ。今ってこれね、ハンドリングス HML がよく分かんないけど、あ、はい、でもどうか、高速性能かな、333ですよね。これ433っていうのは高速域がちょっと伸びるっていうね、そんだけかいって感じですけど。で、名前は日の箱にしてね。さあ、いじります。ホイールエリア左上に電車か、重低音。今日お願いします。じゃあまた今度。